昭和40年に吉永小百合さんと三田明さんが歌ってヒットしたこの曲ですが、花が咲いてそして枯れてしまうけれども、また実ができて、そこからまた新しく花が咲いて、それがどんどん膨らんで花園になりますよという、すごく希望に満ちた一曲だなと思いました。男性と女性とこう交互に出てくるんですが、最初蝶々、明るい蝶から始まって、そして短蝶、少し暗い蝶をこう交互に、明るい蝶、暗い蝶とこう行ったり来たりしながら、女性が入ったり男性が入ったりという、またそれも楽しみの一つかなと思います。その暗い蝶が入ることによって、その明るい蝶もさらにこう際立って、こう光が差すような、そんな希望に満ちた一曲かなと思います。また、私事ですが、私は日立市出身なんですけれども、この作曲家の吉田忠さんも茨城県の日立市出身なので、また新しい一曲を知ることができて、とても楽しい一曲でした。